ゆずきゆかりと、きずなあかりのパワポケ解説コーナー。今回の質問はこちら。パワポケには魅力的な彼女キャラが多くいますが、誰も知らないような彼女キャラがいたら教えてください。誰も知らないような彼女キャラね。誰かいますか？ DS パワポケでちょうどいい人がいるわよ。誰もが一度は見たことがあるけど、実際に攻略したことがある人はほぼいないであろう。マイナー彼女キャラが。おお、それは楽しみ。そもそも彼女キャラについての定義だけど、今回はパワポケ14公式サイトで配布された特別カルタのうふふ彼女がいっぱいの中に出てくる高彼女キャラと定義するわ。そんなカルタがあったんですね。パワポケ14公式サイトでは他にもパワポケ年賀状も配布されていたわ。詳しくは投稿主の過去動画を見てちょうだい。でちょっと待って、このカルタ彼女キャラなのにガチムチのおじさんやヤギがいるんですけど。パワポケ彼女キャラの懐は広いのよ。このヤギについて紹介するわけじゃないですよね。このヤギは攻略したことがある人が多い有名彼女キャラだから除外よ。みんなの性癖どうなってんの？今回紹介するにはこの人。微妙に隠れてるけど誰かいる。隠し彼女にふさわしい位置にいるこの人はパワポケ10に登場する彼女キャラ、リクテマイヤさんよ。アルプスから来たみたいな名前ですね。というか私この人のことほとんど知らないんですけど、どんな人なんですか？パワポケ10を遊んだ人の中にも同じような状態の人がいると思うから説明するわね。リクテマイヤさん35歳、厳しいけど真面目で、同僚の先生からの信頼も厚い新設高校の女教師。以前は別の学校で働いていたんだけど、その学校で男子生徒からいじめられてノイローゼになって新設高校に転職してきたの。35歳って結構年上だなと思ったけど、投稿主とほぼ同じくらいなんですね。ゲームボーイカラーやゲームボーイアドバンスのパワポケをリアルタイムで遊んでいた世代はこのくらいの年齢になっているわね。投稿主なんて小学生の頃から中身が全く成長していないのに。彼女を攻略するには新設高校の女子寮に通い続ける必要があるわ。男子が女子寮に入るなよ、他の女子生徒が怖がるでしょ。その通りね。ジュッシュが女子寮に勝手に見学に来た時も、女子寮に入る前に止められて、2年目から男女が同じ教室になって寮に入っていいわけではないと怒られて追い返されるわ。正論すぎて何も言えない。でもそこで諦めるジュッシュではないのよ。どうしても女子寮が気になるという好奇心のままに再び潜入して即捕獲されるジュッシュ。理由を素直に答えるジュッシュに対して呆れつつも先生としてしっかりと指導、そして社会的に間違えたジュッシュに対して痛い目に遭うというお仕置きをしてくれるわ。体罰とかなんとか言いたいけど、ジュッシュが 100% 悪いわね。でも痛いのなんか新設高校野球部で慣れっこのジュッシュ。さらに再び潜入するといい加減呆れ果ててしまった先生、もういいやと思われ、せっかく来た人お茶をご馳走してくれるわ。ちゃんと怒って。先生、この辺りから少しずつ様子が変わってくるわね。5回目に女子寮に行くとシアンが登場。なぜここに何度も来るのかと聞かれるけれど、明確な理由が答えられないジュッシュ。それに対してシアンは警告をするわ。誤解を招くような行動ってどんな誤解が生まれているのかしら。自由には代償が伴うことを伝えられ、最後に釘を刺されることになるの。自治会にも睨まれてるってことかしらね。8回目に女子寮に行くと檜垣先生が登場して保健室に連行。ここでも女子寮に行く理由について聞かれたり、ジュッシュが校内で噂になっていることを教えてくれたりするわ。どんな噂が流れているのかしら。この後檜垣先生は自身が学生だった頃の恋の話をしてくれて、改めて女子寮に行かないように説得されるの。檜垣先生の恋の話もなかなか興味深いのよね。10回目に女子寮に行くと大河内先生が登場。リクテ先生のことを真面目で熱心な先生だと評価して、そんなリクテ先生のことをからかうのはやめろと10種の女子寮暗夜を止めようと説得してくるわ。うん、からかう。15回目に女子寮に行くと監督が登場して10種のことを熟女キラーと呼ぶわ。熟女キラー、あれもしかしてそういうこと。お察しの通り、校内では10種がリクテ先生と恋人関係なのではないかという噂が流れ、そんな10種は熟女キラーとしてその名を轟かせていたわけね。うんこマンよりも嫌なあだ名ね。35歳だから
熟女ってほどでもなさそうだけど、こっちは高校生男子だから年齢としては2倍くらい違うし、まあまあアウトだからね。そして監督にグラウンドに連れて行かれて倒れるまでノックをして気持ちを発散させられるわ。体力が50も減るイベントみたいね。確かに攻略目的の人は挑みにくいかも。そして20回目に女子寮に行くと再びシアンが登場して最後のイベントが始まるわ。校内でも職員室でも噂になりまくっているジュッシュとリクテ先生の普通にアウトな関係、これを良しとしないシアンは自治会メンバーを大勢引き連れてジュッシュを止めに来るわ。シアンちゃんが完全に正しいのよね。大勢の自治会メンバーにボコボコにされるジュッシュ、ここで怪我をしたり監督評価が下がったりしてイベントが終わるのが普通なんだろうけど、残念ながらこのゲームはパワポケ、なぜかジュッシュが勝つわ。なんでさ、そりゃシアンちゃんもびっくりよ。シアンも取り乱しながらジュッシュに説明を求めるんだけど、取り乱した、シアンちゃん可愛くない、めっちゃ可愛いって、そうじゃなくてあの状況でどうやって勝ったの。それは愛の力よ。最後に愛は勝つってやつなのよ。今までは言ってなかったのに明確に愛って言っちゃったよ。シアンちゃんも目が点だよ。実力と信念を見せつけたジュッシュにシアンは乾杯。ジュッシュとリクテ先生の関係が学校公認になるわ。いや、公認するのもまずい気が。愛を勝ち取ったジュッシュに対してリクテ先生はご褒美をくれるの。ご褒美って何がもらえるの？みんなが大好きな野球の本よ。野球超人伝、野球凡人伝よ。最悪だよ、センスついちゃったよ。ここに来るまでにうろつきを20回以上しないといけなくて、体力や監督評価も下がり続ける。イベントを完走しても何一ついいことがない。だから誰も攻略しない彼女なのよ。10は特に可愛い子も多いから熟女キラー以外は狙いたがらないわね。ちなみに学校公認の関係になってから会いに行くと呆れつつも部屋に通してくれて、リクテ先生と楽しく過ごすことができるわ。男子高校生と女教師35歳が2人っきりで部屋の中で楽しく過ごすって完全にアウトでは。ちなみにパワポケの女教師だとパワポケ1の陽子先生とパワポケ4のみゆき先生がいるけど、陽子先生は攻略できないし、みゆき先生は攻略しても幽霊ルートか親子ルートになるから先生と主人公が関係を持つことは不可能。パワポケで主人公がそういう関係になれる唯一の女教師なのよ。そう言われると特別なんだね。まあ絶対に攻略しないけど。というわけで今回はパワポケ10のリクテ・マイヤ先生について解説したけど、どうだったかしら。パワポケにはまだ見ぬマイナーキャラがたくさんいるのね。マイナーキャラも魅力満点だからこれからも紹介していくわね。それではまた次回の動画で会いましょう。パワプロくんポケットフォーエバー。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、感想コメントお待ちしています。他の動画も見ていってくださいね。